皆さんこんばんはです。今回の動画はユリイカ研究所バイソンオイル研究発表会第2部動画となります。第1部動画の方、皆さんもご覧いただけましたでしょうか。こちらも素敵なオーラバトラーさんたくさんご紹介させていただいておりますので、ぜひ第1部の動画もご覧いただけると嬉しいです。それでは早速第2部お一人目の研究発表となります。第2部お一人目はこちら、はい、北さん研究員です。こちらのビアレスさん、はい、森林迷彩仕様で基本はキットそのままでラッカーパテで鋳造表現されています。アクリジョンを筆塗りでミドルストーンカーキで迷彩塗装、そして関節部もこのカーキ色で塗られているということなんですけども、全体に艶消しをエアブラシで拭いた後にウェザリングカラーのサンディーウォッシュで落ち着かせて仕上げられております。羽はラインネックのものと交換していますということなんですけども、すごい迷彩柄のビアレさん、とっても素敵ですね。このカーキ色の、この重ねた色もとても素敵だと思います。なるほど、このカーキに枯れ草色で重ねて迷彩塗装をされているということですね。このほんと優しい色がとても素敵です。やっぱり自然界にね、この色だとすごい隠れることができそうだなと思いました。ありがとうございます。そしてまた途中ご案内となってしまいましたが、今回このバイソンウェル研究発表会にご参加いただいた皆さんには、私の初のこのロゴ、ユリイカロゴのステッカーをお渡しさせていただいております。ご希望の方は郵送などにね、なんとご住所などもいただかないといけないので、ご希望の方にお送りさせていただきますので、店頭での受け渡しももちろん可能ですので、ぜひご希望の方はユリイカ研究所私のツイッターの方まで DM お待ちしております。続いてはマサ研究員の発表となります。どん、はい、こちら作品名が2つの世界ということで、すごいですよね。この世界観の表現、このジオラマがめちゃめちゃ素敵。はい、自然界と機械の世界が一つに融合された聖戦士を自分なりの架空の世界で表してみました。森、墓石、遺跡のジオラマを作り、ライトアップバージョンもしてみました。ダンバインの世界観とは異なってしまい申し訳ありませんと書いてありますけども、そんなことないです。本当に素敵です。どうやって作ってはるんでしょうね。この辺も詳しくお話を伺いたい。で、塗装ももちろんですけども、わーすごい、本当にもうなんかこの世界がギュッと写真に閉じ込められてますもん。素敵な作品、本当にマサさんもありがとうございます。素敵。続いてはツンツクツン研究員の発表となります。はい、じゃあテーマ HG のビアレスさん、まずオーラバトラーの装甲はバイソンウェルに生息する生物の皮を使っているということで、トキパテを筆の先で叩いて表面をザラザラにしてみました。また装甲の素材の違いを表すため、赤い部分は初めてキャンディー塗装っぽいことをしてみました。結論としては基本大事、ピエレさんかっこいい、そしてオーラバトラーさん作るのは大変、以上ですとコメントいただいております。ありがとうございます。ピエレさんもやっぱりかっこいいですよね。本当にもうそんな、そうなんです。皆さんもそうだったと思うんですけどね、いろいろ
難しいところもある中でこうやって作ってくださって本当にありがとうございます。いや本当ね、ピアレスさんこのデザインかっこいいですよね。このでも落ち着いた色の感じと塗装かこの表面の感じもねすごいリアルに表現されているのもそうなんですけど、この落ち着いた色にこのメタリックの赤の感じがすごい素敵です。ビアレさんはねちょっとあららなところにね角があるのがちょっと気になるところではあるんですけども、ここは本当にかっこいいお方でございますね。続いてはマサ128研究員の研究発表となります。はい、じゃあ72分の1のオーラパトラビルバインさん、スタイルをもう少しスリムにならないものかと試行錯誤もされたんですけども、まあ、このままのスタイルということで、いやでもビルバインさんこのままでも素敵で、まあ、どうなんでしょうかね。やっぱりちょっとこうシュッとしてみたいなとかそういったことがあったんでしょうかね。この塗装とかもすごいされていて、肩の部分のこのレッドの感じがとても美しいですね。はい、かっこいいです。このねやっぱそうこのソードねこう持っているお姿もとてもかっこいいです。本当にありがとうございます。72分の1の子たちはね特にこうポージングとかあんまり動かせないんですけど、私も作るときねつい流し込み接着剤を使うとね綺麗にこうくっつけることができるので、すぐツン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 使ってしまったんですけども、もうこうやってこういろいろこうなここを改造したらもっと良くなるのかなとかいろいろ自分で考えながら作るのは本当に難しいんですけど、私は今年そういった部分は少しですけどね楽しいなと知ることができたので、またどんどん他のねあのオーラバトラーさんたちもこれからも作りたいなと思ってますし、作りたいなと思えるようになりました。では続いてはこちらグリハ研究員の研究発表です。こちらまたかっこいいですね。キューキートのゲドさんとガンダムビダールのガンダムフレームとのミキシングです。ガンダムフレームにゲドさんの装甲をかぶせていく形で主に上半身のスタイルチェンジ、可動域の拡大を図りました。首元この鳥足さんの部分にはポリエステルパテをリューターで削り込んで造形し、頭部、口元、肩や胸、お腹の部分はエポキシパテにて成形、ボリュームアップを行い全体的にオーラバトラらしさを損なわないように生物感を意識したピンとなっておりますとレポートを頂戴しておりますが、すーかっこいい。このなんか落ち着いた色も本当素敵ですね。はい、かっこいいです。いや、なんか、そっか、もう、こんな、いろんなところを本当にね、成形されているということなんですけど、どこが元との比較お写真が欲しいくらいにも自然すぎて、かっこいいですね。さすが、皆さん、本当、さすがです。素敵な作品をありがとうございます。あ、今、ね、ちょっと DM の上の方をそうか遡っていたら塗装前のね写真、これはそうそうあんまり勝手にねそのお出しする許可はいただいてないのですけど、こうなんとなく この辺をモリモリされたのかなっていうところがあるんですけど、すごいですね。このわこんな本当だ、いろんなところをこうやってなんかモリモリされているんだなというところを見て驚いております。はい、本当にありがとうございます。そして続いての研究発表はこちら、はい、マスクと DJ ライオン研究員ライオンさんの作品です。こちら聖戦士ズワース
悪魔や邪悪な竜、ドラゴンモチーフにされがちなズワさんを聖なるイメージで作ってみました。キュベリーパピオンとのミキシング、筆談とプラーバン加工でゴジラ立ちの背筋を、背筋を伸ばしてあります。銀色の装甲に塗装してネイル用のゴールドパーツをありつけてキラキラにさせてみましたということで、かっこいい。このシルバーの感じもすごいかっこいいですね。いつものイメージカラーと違う作品で拝見できたことがとても嬉しいのですけども、はい、ズワさんめちゃめちゃかっこいいですね。素敵です、本当にありがとうございます。続いては伊藤トール研究員の発表となります。はい、セリダは、まあ、以前に作られた作品とのことで、クレオスさん、当時は軍事産業だった頃の8番銀を全体に塗って、その上からクリアブルーとクリアレッドでストライプなどを描いて、その上からクリアイエローを吹き、さらにクリアブルーとクリアイエローで調色したクリアグリーン、今ではクリアグリーンが発売されていますが、当時はもうグリーンはなかったと書かれていますが、それで重ねて色を作られて全体を塗られているとのことです。まだキャンディー塗装という塗装法も定着してない頃の話ということなんですけども、このね、本当に美しいこの輝きは、やはりこういった重ねてのカラーで表現をされているのですね。本当に、いや、なんか違うまた塗装方法なのかなと思ったんですけど、メタリックをこの、ね、私もなんかキャンディー塗装ね、挑戦したんですよ。その感じではないだろうなっていうのは、ふわっと思ったんですけど、っていうぐらい本当に綺麗で、こうやって教えていただけて、あ、なるほどなと思ったんですけど、本当に綺麗な、で、あ、以前にこのOB ジャパンさんでもコンテスト、オレバインコンテストというものがあったみたいで、ヤマトタマムシを塗装のモチーフにされたため、タマバインという名前のこちらの作品名ということで、確かにその名前本当にもう納得のお名前ですね。本当に美しいです。どうさんありがとうございます。それではマイストーンオイル研究発表会第2部、最後の研究発表となります。はい、じゃあみかん農家モデラー研究員の研究発表となります。はい、こちらウェブサンドソフビキット生成紙ダンバインです。足関節は安定しないので自作の関節を作り、キャストを流して安定よくしています。目オーラコンバーター、翼は LED で電飾して光ってますもんね、お写真。はい、オーラコンバーターが飛行位置に上がると発光するようにスイッチを仕込んであります。そして高速点滅回路を仕込み、キラキラ光るようにしたのですが、もう写真だともう光ってるようには、はい、来るんですけど、それがそんなことまで仕込まれているという。塗装は V カラーというソフビ専用の塗料のブラックを下地に拭き、その上にガイアカラーで黒立ち上げしています。結構イメージ通りの仕上がりにはなったとのことなんですけども、久々のソフビキットで力が入りすぎましたとレポートにも書いていただいているんですけども、ソフビキット、その第1部のね、方でも、そちらのキットで、本当に貴重なキットですよね。で、ご参加いただいた方もいらっしゃったんですけども、私も、ソフビキットというものを初めてね、したんですけども、すごい、かっこいい、かっこいいですよね。そして、この電飾、今のキットとかでもね、光るものとかありますけど、もう割ともコンパクトにポコッとはめる
ものとかすごい簡単にできるものも増えているじゃないですか。それでも私は手光らなかったんですけども、多分この配線とかもすごい難しそうな中、そしてなんかいろいろこの光り方を変えられたりとかね、すごいいろいろしてくださっていて、ツイッターの方でもですね、制作段階がすごいわかりやすいレポートを上げてくださっていて、私はそちらを拝見するのはとても楽しみだったんですけど、皆さんぜひ、よろしければちょっとみかん農家モデラーさんのツイッターの方もね、ご覧いただければなと思います。本当にありがとうございます。すごい光ってますよ。ということで、今回バイソンウェル研究発表会第2部、8作品8名の研究員の方の発表となりました。ご紹介させていただきました。どれも今回も本当にかっこいいオーラバトラーさんたちをたくさん体験させていただきました。ありがとうございます。本当にご参加くださった皆様ありがとうございます。本当に本当に持ってもたくさんの方にね、こうやってご参加していただいて、そしてね、こうやって視聴者最後まで見てくださった方もありがとうございます。これからもですね、また何か皆さんと一緒にこのキットをプラモデルを研究していけたらなと思っていますので、ぜひともよろしくお願いいたします。はい、それではぜひ今回の動画良かったよって思ってくださった方はグッドボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いいたします。ぜひ感想などもコメントなどで書いていただけると嬉しいです。それではぜひ次の動画も見てくださいね。それではそれではおっさんぽです。